ただいま深夜の3時45分です。如月駅っていう映画をね、見てて外出てみたらなんかもう日出てるんですけど、もう日の出なの？日の出ですか？明るいな。まだ3時45分なのに。あそこになんか船がいる。船が光ってるな。ちょっと散歩しますか。船、奥にも船あるわ。船、ほら船、船がありますね。あ、暗くなっちゃった。船があります。こっちも船がある。普段5時くらいに寝てるから全然眠たくないんですよね。もう一本映画見よっかな。Amazon プライムで映画ダウンロードしといたから映画見れます。わあ、明るいな。乗船するとき真っ暗だったのに。うわ、あっちに岸が見えるわ。岸、岸が見えますね。工場かな。あんまりそこも危険。ここからさらに近づくとめちゃくちゃ危険。いや、吹っ飛ばされそう。怖い怖い怖い。うわー、怖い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 。うわー、ああ、遊戯王で見た光景。うわー、怖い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 。ちょっと離れないと怖いよ。向こう側に岸が見える。ここちなみに電波が、あ、電波ある。さっき電波なかったけど。もう一本映画見よっかな。おはようございます。現在八戸周辺の海です。はい、八戸周辺の海来ました。山が見れます。山、すごい天気がいいです。そしてパソコンがおそらくシャットダウンしてしまい、監視カメラが切れてしまいました。赤リンゴさんが明日来てくれるそうなので、その時にパソコンを起動し直してもらおうと思います。僕の方では監視カメラチェックできるので、猫助虎之助の映像をね、ちょくちょくチェックしてツイッターに投稿していこうと思います。ついに苫小牧見えてきました。この前にある岸が苫小牧です。これが苫小牧です。ついにあとわずか、1時間で、予定だと1時間で着く予定です。長かったな。結構長い。映画ね、4本も見ちゃったよ。映画4本
どれもね、なんか死に関係する結構グロテスクな映画ばっかりだったんだけど、とても楽しくね映画見て過ごしてました。そしてこっちは、こっちも苫小牧か。もうこれが苫小牧ですね。苫小牧もこっちが樽前山だっけ、樽前山かな。この辺が、これが多分樽前山だと思われる。日没が近いですね。でこっちに行くと、これが白老の方に行く感じかな。白老、そして室蘭かな。室蘭、この先が、この辺が多分室蘭になるんだと思います。さあ、あと1時間。あ、鳥さんがね、海を水面飛んでる。鳥さんがすごいギリギリ飛んでるわ。すごいね、岸からこんなに遠いのに飛んでます。奥に船があります。たぬきちさん、やっぱじとめですね。丸顔で。たぬきちさん。あれ、たぬきち、どこ行ったんだ？チョコラたぬきち知らない？チョコラたぬきちどこ行ったか知らない？あれ、たぬきちどこ行ったんだ？こうか？あれ？いないなぁ。こっちかな？あ！あら！いた！たぬきちだ。たぬきちいたぁ。あ！いてててて。たぬきちいました。あら、ヤトリ、おい、よし、あ、いた、ヤトリ。イノムシいるよ。待って。タヌキチも映しちゃった。タヌキチが心配そうに見てた。ほら、これ入んないの？これ。お腹入んないの？お腹。入った。